하나님은 과연 계시는가? 여러분 이런 질문들을 해 보셨습니까? 神様誠にいらっしゃるのか、皆さん聞いたことがありますか？ 그런 질문을 해 보시면서 예수 믿으셔야 돼요. 皆さんそういった問いをですね、自分にそれが問いかけながら信じるべきだと思い 그냥 ます。 믿으면 안 돼요. ただ単に信じるわけではありません。 여러분 그냥 믿으면은 우상 숭배되는 겁니다. ただ単に信じます。偶像崇拝と等しくなります。 여러분 신념을 가지고 예수 믿으면 안 돼요. 信念を持ちません。イエス・キリストを信じてもなりません。 신념은 내 생각대로 믿는 거예요. 信念とは自分の考えに基づいて信じるものです。 여러분 신앙인이 되셔야 됩니다. 皆さんは信仰者、信仰人にならないといけませ 신앙은 ん。 믿음의 대상인 하나님을 믿는 겁니다. 信仰とは信じる対象になる神様を信じるものです。 그런데 하나님 눈에 안 보이신다고요. ところがですね、神はですね、目に見えません。 여러분 잘 믿는 것처럼 보입니다. ですから皆さん正しくよく信じるかのように思うわけです。 대단한 믿음입니다. 大したですね、信仰だと思います。 하나님이 눈에 안 보이는데도 뭐 교회에 나오고 헌금도 드리고 또 헌신도 합니다. 目に見えない神に関しては皆さんですね、献金するし、奉仕するし、それから信じるわけです。 전 그런 분들을 많이 봤거든요. 아주 열심히 예수 믿는 사람들. 私は熱心にイエスを信じる方々をただ見てきました。 그런데 어느 날 무너져요. ところがある日ですね、崩れます。 어떤 때는 교회도 안 나옵니다. ある日からですね、教会に来ることをやめてしまいます。 아니, 저 집사님이 권사님이 장로님이 왜 저럴까? 執事、監視、長老がどうしてああいうことをやるのか。 여러 가지 이유가 있겠지만 いろいろ言えるでしょう。 가장 큰 이유가 뭡니까? 最もですね、大きな理由とは、 하나님을 체험 못해. 神そのことを体験できてないからです。 하나님을 우리가 그분이 믿었는지 안 믿는지는 모르겠는데 믿었다고 보지만은 하나님에 대한 확신이 없는 겁니다. 神を信じたとは思いますけれど、しかし神に関しましては確信がないと思います。 문제가 오고 어려움이 오고 아무리 예수를 잘 믿으려 해도 기도해도 응답이 안 오니까 점점 뭡니까? 하나님에 대해서요 희미해지는 겁니다. 問題と苦しみがあって、しかしですね、イエス・キリストを信じるために祈ったりいろいろやってましたけれども、しかし、それが確信がですね、だんだん薄れてしまうわけです。 우리는 체험의 종교는 아닙니다. 私たちは体験をですね、する宗教ではありません。 교회는 믿음의 믿음으로 우리는 신앙생활을 하는 겁니다. もちろん私たちは信仰によってですね、信仰生活するわけです。 그런데 믿고 체험이 중요한 겁니다. ところが信じてそれから体験しないといけないんですね。 체험을 하면은 흔들리지 않아요. 体験をしますと揺らぐことはありません。 확신이 있으면 흔들리지 않습니다. 確信がありますと揺らぐことはありません。 아니 하나님 안 보이는데 우리가 어떻게 평생 예수 믿느냐 이 말이에요. 神を信じない者たちは私たちが一生信じるわけです。 여러분이 뭔가 믿을 수 있는 근거가 있어야 될 거 아니에요. 何かしら私たちがですね、信じられる根拠があるべきです。 성경은 말씀합니다. 聖書は言います。 마음이 청결한 자는 하나님을 볼 것이라고 그래요. 心が清い者はですね、神を見ることができると。 참 우리는 하나님을요 안 보이는데 이게 참요 있는 것처럼 믿는 게 이게 여러분 기적이고 축복이고요 영광인 걸 믿으시기를 바랍니다. 見えない神様をですね、いるかのようにですね、私たちが信じ、それからですね、礼拝すること、これがですね、最高の栄光だと思ってください。 영이 바뀌면 되는 겁니다. 魂が変わればできます。 성령이 오시면 되는 겁니다. 聖霊様が宿らればできます。 성령이 내주하시면 하나님을 보게 되는 겁니다. 聖霊様と共にいらっしゃることになると神様を見ることになります。 예수 믿고 예수님 믿고 예수님 영접하셔야 돼요. そのためにイエス・キリストを信じ、それから受け入れなければなりません。 영접하는 자 그 이름을 믿는 자를 하나님의 자녀가 되는 권세를 주시는 겁니다. 受け入れる者、その名を信じる者たちは神の子になれる資格が与えられます。 어느 날 여러분요 의심도 많은데 오늘 의심이 없어요. 疑いがですね、最初ありますね。しかしだんだん疑いというものがなくなっていきます。 성령이 내 속에 오셨어요. それは聖霊様が宿られているから。 내 지식으로 믿는 게 아니에요. 自分の知識を持って信じるわけではありません。 성령께서 하나님께서 믿게 하시는 것 아닙니다. 聖霊様が神様の恵みによって信じられるわけです。 마음이 가난한 자를 모여 천국이 이루어진 겁니다. また心が貧しい者ですね、その中にですね、天国が心にあるわけです。 자, 여러분과 제가 하나님을 잘 믿고 잘 사랑해야 돼요. 私たちは神様を信じ、それからですね、愛しなければなりません。 그럼 어떻게 해야 되겠어요? そうするためには、 여러분 이미 구원받은 사람일 겁니다. 皆さんはですね、すでに救われていらっしゃると思います。 하나님 잘 믿기를 여러분 사모하고 있어요. 皆さん、神様のことを正しく信じたいという気持ちがあると思います。 어떻게 그럼 하나님을 잘 우리가 믿겠어요? どうすればですね、神様のことを正しく信じられますか？ 먼저 여러분 속에 각인된, 여러분 속에 잘못된 각인된 상처, 아픔 이런 것들이요 우리 속에 있어요. まず私たちにですね、間違って誤って刻み込まれているですね、傷というものがあります。 불신앙이 있다니까요.
不信仰というものがあります。 기도해도 안 돼. 祈りしてもでき 예수 ない。 믿어도 안 돼. イエスを信じてもでき 내가 ない。 이렇게 해도 안 돼. こうしてもできない。 말은 안 하지만 지금 상처가 가지고 있다니까요. ということですね、話しませんがですね、皆さん思っていらっしゃると思 불신앙이 います。 있다니까요. 不信仰というものがあると思います。 여러분이요 이런 불신앙이 계속 각인되면은 하나님을 아무리 잘 믿어도 사랑 못해요. 不信仰がですね、刻み込まれてしまいますと、いくら頑張っても神様を正しく信じることはできなくな 이 ります。 상처부터 다가오는 문제와 환경과 어려움부터 내가 해결할 수 있는 힘들이 먼저 있어야 되는 겁니다. ですから、やってくる苦しみ、困難、こういったものに乗り越えられる私たちが力がないといけません。 이게 문제가 없어야 하나님을 바로 섬길 거 아닙니까? そういうことは皆さんにとって問題にならなくなって、初めて神様を愛することができ 자, るんで 여러분 すね。 지금 오늘 아픔과 어떤 문제를 가지고 오는데 하나님 말씀을 주시는데 하나님은 아무 문제가 아니라 그러는데 여러분은 상처가 박혔단 말이에요. 각인돼서 박혔단 말이에요. 이게 안 부러지고 상처 가지고 말씀 들어봐요. 또 나가면 또 그 상처에 당해서 하나님 못 섬길 거 아니에요. 神様はですね、すべて問題が終わっているとおっしゃっているのに、皆さんが未だにですね、自分にとって困難と苦しみがあるというですね、立場に立って神様の御言葉を聞いてしまうと、それは合わないわけです。 여러분의 불신자는요, 아픔과 어려움이 오면요, 상처를 가지고 있으면 상처과 아픔을 가지고 살아가는 거예요. 未信者、神様のことをわからない者たちはですね、その傷というものをですね、持って生きるわけですね。 자, 집안에 문제가 생겼다. 家の中に問題がやってきます。 자식이 먼저 죽었다든지, 子供が先にですね、死んでしまったと。 실패했다든지, それから事業がですね、失敗しま 이런 し 뭐 た。 질병을 가지고 있다든지, 皆さんがですね、病にかかりました。 병원 진단하니까 고칠 병이 아니, 못 고칠 병이라든지, 例えば、不治の病にかかってしまったとか、 여러분 인생이 이혼했다든지, それから皆さんが離婚してしまった。 여러분 원하는 학교에 실패했다든지, 皆さん受験に失敗した。 자, 그는 상처를 가지고 교회 올 수 있어요. こういったものを傷として持って、教会に来ることになります。 그러면 여러분 예수를 믿어도 굉장히 하나님의 은혜 받는데 이것이 방해되는 겁니다. それが傷になってしまうと、皆さんイエス・キリストを信じる者しかし、恵みを受けることにですね、妨げになりま 이 す。 상처가 없어져 버려야 돼요. この傷がですね、なくならないといけないんです。 이미 없어졌는데 もうなくなっているんですけど、 본인은 이게 각인돼 있기 때문에 이게 딱 깊숙이 들어가 있기 때문에 이게 안 빠져나간다. 本人には深くそれが刻み込まれてしまっていて、それがですね、癒されないわけです。 찬송을 부르도 기쁨이 없고 그래. 賛美してもですね、嬉しくないし、 예배 나와도 몸만 나오는 거요. 礼拝にですね、来てもですね、体だけがですね、座っているだけであり 메시지 ます。 들어도 이 상처를 가지고 있으면서 메시지만 듣는 거예요. 메시지가 깊이 안 들어오는 メ 겁니다. ッセージを聞いていてもですね、その傷が治されませんからですね、深く自分の中に入ってこない 이게 わけです。 반복되면 어떻게 되겠어요? これが繰り返されますと、 이제 그 사람은 안 되는 거예요. それとはですね、もう無感覚になってしまうんです。 많은 교인들이 이렇게 신앙생활을 하고 있어요. 多くの信徒さんがこのような信仰生活しているんですね。 여러분은 복음의 사람입니다. 皆様はですね、福音のですね、方です。 여러분은 예수의 사람입니다. 皆様はイエスのですね、ものです。 예수 그리스도는 우리의 모든 문제를 해결하셨어요. イエス・キリストはすべての問題を終わらせました。 여러분의 문제와 어려움과 고난과 그 상처 속에는 반드시요 하나님의 가장 축복된 계획이 들어 있음을 먼저 여러분이 믿으시기를 바랍니다. 今皆さんのですね、目の前にあります苦しみ、それから困難というものは神様の良い計画というものがあるということを、確信をしてください。 여러분이 잘못해서 어려움이 올 수 있어요. 皆さんがですね、間違ってしまって、それから苦しみが来る場合もあり 여러분 ます。 말씀 안 듣고 여러분 마음대로 살다가 세상 말로 개판으로 살다가 여러분 상처 당하는 사람, 어려움 당하는 사람 많이 있잖아요. 御言葉に従うじゃですね、自分勝手に生活し、それから苦しみをですね、招いてしまう方もいます。 그건 고난이 아니죠. そういったものはですね、困難とは言えません。 여러분의 실수죠. それは皆さんのミスなんです。 그때는 어떻게 되겠어요? そういう時にはどうすべきでしょうか。 그때 여러분 사건과 어려움과 문제를 통해서요, 여러분의 잘못을 깨달으면은 여러분이 그 모든 문제가 여러분의 인생을 엄청나게 바꾸는, 여러분의 인생을 전환시키는 가장 큰 포인트가 되는 것을 여러분이 믿어야 되는 겁니다. その時皆さんがですね、間違っていることをですね、分からならば、皆さん人生というものがですね、ターニングポイントになる良いですね、チャンスになります。 여러분의 인생이 하나님이 여러분을 축복 주실 때 그냥 주시지 않아요. 神様はただ単に皆さんを祝福される方ではありません。 언제든지 문제 주시잖아요. いつもですね、先に問題というものを与えられるんですね。 그냥 여러분 돈 달라니까 돈 주시든가요? お金をくださいと皆さんが祈った瞬間にお金が与えられます 그러면 か？ 저는 많이 받아야 될 거 아니에요. であれならばですね、私もですね、多くいただいてないといけないわ 한 けです。 번도 그렇게 주신 적이 없어요. 一度もですね、単にお金が与えられることはありません。 하나님 주신 축복의 방법은요, 문제를 주시는 거요. 神様の祝福の方法というものは問題から与えられるんです。 사건을 주시는 거요. 出来事を与えられ 질병을 る。 주시는 거요. 病を与えられる場合もあります。 여러분이 싫은 것이 오는 거요. 皆さんが嫌がっていらっしゃるものが与えられる場合があります。 보기에는 여러분의 어려움과 환경과 이거 큰 시험인지 그런데 그게요, 시험
이게 포장돼 있지 알맹이를 잘 봐라 그 말이. ですから私たちが、見た限りでですね、苦しみに見えますけれども、しかしその中身をよく見るべきです。 가짜들이 발견 못하도록, 偽りの者たちがですね、わからないように、 가짜들이 축복 못 받도록 偽りの者たちが祝福されないように、 진짜에게 주시려고 本物だけに与えるために、 다 하나님 축복은요 포장되어 오는 거예요. 神様の祝福はですね、放送されまして、来ます。 겉은 노예요. 上辺はですね、例えば奴隷です。 애굽의 겉은 요셉에게 뭐예요? 누명이요. ヨセフにとってはですね、盾はですね、濡れ衣ですね。 요셉에게 감옥처럼 오는 겁니다. 刑務所のようにですね、見えてしまうわけです。 그러나 요셉은 알아요. しかしヨセフは分かってます。 요셉은 이미 가지고 있어요. ヨセフはですね、すでに、持っているんです。 안 속는다 이 말이에요. 騙されません。 거기에 답을 내야 여러분이 뭔가 하나님을 전심으로 섬겨 나갈 수 있을 거 아니에요. そういうところにですね、明確な答えを出すことによって皆さんはですね、心を尽くして神様を愛することになれるわけ 남편 です。 문제가 걸린다. 旦那さんの問題にですね、引っかかりま 어떻게 す。 하나님을 바로 믿을 수 있고 기도할 수 있겠어요? それがありますと神様はですね、全くですね、愛し、それから信じることはできなくなり 뭔가 ます。 상처가 걸려 있다 이 말이에요. 何か傷がありますと、 어떻게 하나님의 성령이 역사하시겠냐 이 말이에요. 聖霊様がですね、働くことはできなくなります。 여러분 이게 각인될수록 여러분은요 교회 오래 나올수록 여러분 힘들어요. そういうものがですね、皆さんに残されたままですね、教会に来ることはですね、厳しくなります。 만약에 仮に、 여러분의 주신 환경과 상처와 아픔이 하나님이 주신 것이라면 어떻게 할 거예요? 皆さんにですね、今あるですね、苦しみと痛みが神様が与えられたものであると、 여러분의 부부 문제를 하나님께서 그렇게 주신 것이라면 어떻게 할 거예요? 皆さん今ですね、夫婦の問題というものは神様が与えられたものだと。 그게 해결 못하면 여러분 망할 거 아니에요. ということがですね、もし解決を受けることができないと厳しくなります。 거기에서 여러분이 하나님의 답을 찾으시면 되는 겁니다. その中にあってもですね、神様がですね、与えられた答えをですね、探すことができれば、 상처가 각인되지 말고 傷が刻み込まれるわけではなく、 상처를 해결하고 버리는 먼저 신앙생활을 하시라고 말입니다. 傷をですね、解決し、それからですね、手放すことにならないといけませ 자, ん。 요셉은 인신매매 당했잖아요. ヨセフはですね、人身売買にされました。 형님들이 은 20에 팔았어요. 姉たちによってです売られてしまったわけです。 자, 하나님 믿는 사람이죠? 神を信じる者ですね。 언약이 있는 사람이죠? 契約を持っている者 그 です。 요셉의 상처가 있어요. そういうですね、ヨセフに対してもですね、この、 감옥에 갑니다. 刑務所の中 노예로 に 갑니다. 奴隷になります。 얼마나 억울해요. 悔しい限りだと思います。 상처가 남아 있어야 될 거 아니에요. そういう傷がですね、残るべきなんですよ 인신매매 ね。 당했는데 人身売買されました。 형님이 팔아버린데 兄たちに裏切られました。 근데요 성공자는 그게 없어요. しかし、成功者はそういうものがありません。 상처가 각인되지 않는 게 성공자의 특징이라고 말이에요. 傷というものが残らない、刻み込まれないものがですね、成功者の特徴です。 여러분이 하나님을 믿는 사람들이 이렇게 되셔야 돼요. 神を信じるものであるならば、こうなるべきです。 예수는 イエスは、 내가 예수하면 그리스도가 팍 나와요. 이제는 예수는 イエスは、 지금 우리와 今私たち 우리의 と、 모든 문제 私たちのすべての問題、終わりですね。 가지고 있어요. こういう風にならないといけないわけで 여러분 す。 보세요. 요셉하고 우리하고 다른 인물이 아니에요. ヨセフと私たちはですね、違うものではありません。 여러분이 훨씬 성공할 수 있어요. 皆さんはですね、もっと成功することができるんです。 요셉은 상처 안 당해요. ヨセフはしかし傷を受けません。 아니에요. 한을 품고 있어야 될 거 아니에요. ですから本当に悔しく思うべきだと思い 밤에 ます。 잠을 못 자야 될 거 아니에요. 寝れなくなるべきだと思います。 이놈의 새끼 형님들 말이요. こいつらですね、何とかしたいという気 씩씩해가면서 持ち 말이요. になるべきだと思います。 억울하게 생각해야 될 거 아니에요. 悔しく思うべきだと思います。 사단은 그렇게 하기를 원해요. 悪魔サタンはですね、そうなることを願っています。 사단은 여러분을 잠 못 자게 만들어요. 悪魔は皆さんがですね、寝ることができなくなって 여러분의 ます。 밥맛 없게 만들어요. 皆さんがですね、食欲をですね、なくします。 여러분 얼굴 기분 나쁜 얼굴로 만들어요. 皆さんがですね、顔が暗くなるようにします。 왜? 상처를 줘가지고. ということは、傷を持ちまして、そうします。 그리고 실패하게 만든다 이 말이에요. ですから、失敗に導くわ 그래서 けですね。 믿음이 없는 사람은 당하는 거예요. ですから、信仰がない方々はやられてしまいます。 여러분 믿음 좋은 사람 되기를 바랍니다. 信仰の良い方になること 큰 を願い 믿음 ます。 되시기를 바랍니다. 大きい信仰者になることを願います。 방언해요 큰 믿음입니까? 威厳を語ることによ 무슨 って、 은사 받아요 큰 믿음입니까? 賜物を持っていることによって、 아니요. 大きいですね、信仰 예수가 者です 내 か。 모든 문제를 끝냈다고 확실히 100% 믿는 사람이 큰 믿음 사람이에요. ではなくですね、イエス・キリストが私のすべての問題です終わらせていることを信じる者が大きな信仰者です。 요셉은 상처 가지고 살지 않았어요. ヨセフはですから、傷をですね、受けたままではありません。 찬송하며 살았어요. 賛美しながら、 기뻐하며 살았어요. 喜びながら、 왜요?
なぜ 하나님이 나와 함께 계시기 때문에. 神がですね、いつも共にいらっしゃるから 자, です。 성공자는 상처가 각인이 안 돼. 成功者はですね、傷が刻み込まれません。 그래야 하나님 앞에 전심으로 기도할 수 있을 거 아니에요. そうすることによって神様にですね、心を尽くしまして祈りができるんです。 말씀 잡을 수 있을 거 아닙니까? 御言葉を掴むことができるんですね。 항해거리가 없어야 될 거 아니에요. ですから妨げるものがないわけです。 사단은 여러분을 흐리게 만들어요. 悪魔はですね、皆さんがですね、曖昧になることを願うんです。 경제 문제 갖다 주고 例えばですね、経済の問 자녀 題、 문제 갖다 주고 それから子供の問題、 이런 것 때문에요. 기도 못하게 만들고 말씀 못 은혜 못 받게 만들어요. ただいろんなことを持ちまして皆さん恵みを受けること、祈りをすることを妨げるわけです。 맨날 365일 문제야 우리는. 毎日365日私たちには問題があるわけです。 은혜 못 받는 사람은요 365일 문제예요. ですから恵みを受けられない方々は毎日が問題だらけです。 그러니까 교회 나와도 기쁨이 없어. そうなりますと教会に来てもですね、喜びがありません。 하고 예배 봐요. ですから暗い顔でですね、礼拝をします。 얼굴이 아무리 립스틱 짙게 발라도 안 돼. いくらですね、口紅をですね、濃く塗ってもですね、明るくなれないわけです。 아무리 파운데이션 기초 화장에 위에 또 갖다 발라도 삼겹줄 발라도 안 돼. ファウンデーションとかですね、化粧をですね、いくら濃くしてもですね、明るくなれないわけですね。 상처 가지고 나오는데 傷を持ったまま来るわけでありますから。 그러면서 말씀을 들어요. そうしながら御言葉を聞くわけです。 뭔 놈 은혜가 되겠어요. 恵みになるわけがありません。 이렇게 10년 가봐요. こういうですね、10年後経過します。 안 돼요. ですから、うまく 그래서 いきません。 교인들이 교회에 와서 기도 응답을 못 받는 거예요. そういうことがありますからですね、信徒さんが教会に通っていても祈りが答えられません。 교인들 축복을 못 받는 거요. 信徒さんがですから祝福されないわけです。 문제 없다고 그랬는데 하나님께서 神様問題ありませんと言っていらっ 주님께서 しゃる 문제 のに、 없다니 자기는 문제 있다고 생각한단 自 말이에요. 分たちは未だに問題があると思っているわけです。 문제 없다고 그래야 성령이 역사하실 거 아닙니까? 問題がですね、ないと認識することによって聖霊様が働くわけですね。 모세는 입양합니다. モーセはですね、乳幼児ですから、 부모에게 키우지를 못했어요. 부모가 못 키웠어요. 自分のですね、肉の親によって、養われたわけではありません。 여러분 고아원 출신입니까? 皆さんですね、孤児でしょうか。 여러분 사생자입니까? 皆さんですね、生まれてみたらですね、両親がいらっしゃい 여러분 ません 부모들이 か。 일찍 돌아가셨어요? 親の方々は早くですね、死なれたんで 그게 しょうか。 상처입니까? それが傷になってますか。 어떤 목사님 그러더라고요. 아 자기 엄마가 생모가 일찍 돌아가셨다고. とあるですね、牧師はですね、自分を産んでくれた母がですね、早く、亡くなってしまった。 그래서 어쨌든 말이에요. それで何が言いたいのか。 부모가 오래 살아야 꼭 행복해요? 親がですね、長生きすることによって、それがですね、必ず幸せに 그럼 なるんで 부모가 しょうか。 일찍 죽으면 행복하지 못한단 말이에요? 親が早くですね、亡くなったらですね、幸せになれませんか。 잘못된 각인이에요. ですから間違ってしまったですね、認識なんですね。 모세는 최고의 구약 성경의 최고 인물 된 겁니다. モーセはしかし、それでもですね、旧約聖書の最高の人物になったわけです。 사무엘은요 교회 상처 안 받아요. サムエルともですね、教会によりまして傷を受けることはありま 교회 せん。 가보니까 이거 뭐 선지자 홈리 비나스 보니까 엉망이야 개판이야. 教会に行ってみるとですね、それですね、教益者たちが本当に、みっともなかったんですね。 말씀이 희귀하고 은혜를 못 받아요. 御言葉がないし、それから恵みを受けることができない。 아니 교회 갔으니까 상처 받았대. 教会に行きまして傷を受けました。 뭐 너무 교회가 상처받는 곳이요? ということを言いますけれども、教会に行って本当に傷を受けるべきところでしょうか。 상처 안 받으시길 바랍니다. 皆様はですね、傷を受けないことを願い 교회 ます。 가서 상처받은 사람 아니 뭐 교회 가서 이 사람 저 사람 목사 장로 사모 뭐 상처받았대. 教会に行ってですね、長老とか牧師とかいろんな方々によって傷を受けましたということを言います。 뭐요? 걸려 있어. ですからそういうものがですね、本当に、引っかかりになっているんですね。 상처가 각인돼서 딱 걸려 있어. 傷というものはですね、刻み込まれていて、それから恵みを妨げるわけです。 그 내가 왜 상처받았는가 그 속에서 상처받은 그 문제를 딱 답을 볼 수 있으면 오히려 거기서 발판되고 회복되고 사단이 안 속고 크게 전진할 수 있는데 답을 못 보는 거예요. 自分自身が傷を受けることをですね、自分の弱みとして認識し、むしろ恵みを受けることによってですね、それがですね、良くなるわけですけど、それができないわけです。 엘리야 보세요. エリアというものを見て 인생 ください。 밑바닥에 들어갔잖아요. どん底の人生ですね。 얼마나 힘들어서 죽게 해달라는 거예요. ですからもう、自分の命をですね、取ってくださいと 나는 못 願うほ 살겠다는 ど 거예요. 苦しいわけです。 밑바닥에 들어갔습니다. ですからもう、どん底です。 여러분 실망도 확실히 해프리면요 회복할 수 있어요. 失望もですね、適当ではなく、完全にやってしまえばですね、これ取り戻せる機会になるんですね。 적당하게 하면 안 돼요. 완전히 여러분이 내 힘으로 안 되겠구나 할 때 하나님께서
그 사람을 살리시는 もう 거예요. 自分の力ではどうにもできないということで、完璧にですね、もうですね、もう諦めてしまった時に神様はですね、働けるんです。 그게 복음의 능력인 겁니다. そういうものがまた福音の力になるわけです。 여러분의 밑바닥 인생입니까? 皆さんはどん底の人生で 아무것도 しょう 여러분 か。 도와줄 사람이 없어요? 誰も皆さんを助けられませんか。 못할 때입니까? 못합니까? 皆さんはできないともですね、諦めていらっしゃいますか。 찬스요. チャンスです。 기회입니다. 機会です。 하나님이 그때 하시겠다 그 말입니다. 神様がその時にやります。 상처받으면 안 돼요. ですから、傷になってしまってはなりません。 환경에 여러분 잡히면 안 돼요. 環境に皆さんとらわれてしまってはなりません。 그래서 은혜 받은 사람은 360일 문제 오면 전부 다 문제가 간증거리, 증거거리 되는 겁니다. ですから、恵みを受けられる方々はですね、毎日がですね、証の、種になります。 바울이 죄수요. パウロはですね、囚人です。 감옥에 가는 거예요. 刑務所の中に入れられます。 여러분이 문제 왔어요. 皆さん、問題がやってきました。どうしますか。 기분 나쁘지? 気分は良くないと思います。 그렇잖아요. ではありませんか。 상처받았다 기분 나쁘지? 傷を受けてしまったらですね、気持ちが良くなりませ 직장에서 ん。 뭐 기분 나쁘다, 문제 있다, 기분 나쁘지? 会社の中では何かですね、ありますと皆さん気持ちは良くないと思います。 죄수죠, 죄수라. ところがですね、パウロはですね、囚人です。 그 사건에 묵혀 있다고. そのですね、出来事にとらわれてしまった。 그 문제에 잡혀 있는 거요. その問題にとらわれてしまった。 가난에 잡혀 있고, それから貧困にとらわれ 부부관계, てしまった。 인간관계에 잡혀 있는 거요. 夫婦関係と、対人関係にとらわれてしまう。 삶이 죄수일 수 있어요. ということによって、もう生活そのものが囚人らしくなってしまうんで 바울은 すね。 뭐라 겁니까? ところがパウロは何て言うんでしょ 나는 うか。 죄수다. 私は囚人です。 나는 지금 묵혀 있다. 私はですね、今とらわれてます。 나는 지금 가진 게 아무것도 없다. 私は何も持っておりません。 나는 가이사 앞에 서야 하리라. にもかかわらず、私はですね、皇帝の前に立たないといけません。 나는 로마도 보아야 하리라. 私はローマまでも見ないといけません。 상처가 없어요. ですから彼は傷がありません。 오직 하나님 바가 언약 잡고 가는 겁니다. ただ神様とそれから契約だけを握って、それから前に進むだけなんで 여러분 す。 이렇게 해야 하나님과 나하고 소통이 되는 겁니다. こうするごとにですね、私たちはですね、神様と交わることができるんです、ね。 아멘. 예수 사실적으로 믿으시기를 바랍니다. イエス・キリストを実際的に信じるようにならないといけませ 하나님 ん。 볼 수가 없어요. 神様は目に見えません。 눈이 안 보이는데. 目に見えませんから。 근데 여러분 어떻게 하나님 믿을 거예요? ではそういう神様を私たちはいかに信じるべきでしょうか。 어떻게 믿을 거예요? どういうふうに信じるべきでしょうか。 말씀을 잡으세요. 神様の御言葉を 그래서 掴む 오늘 ことなんです。 예배를 드리는 御 겁니다. 言葉を掴まないといけないんです。ですから상처礼拝をするわけです。 상처 노래 잡히지 마세요. 상처에 잡히지 마세요. ですから皆さん、傷にとらわれないでください。 조용필이 상처? 그건 노래예요. 傷ってですね、歌謡曲もありますけれども、 우리에게는 문제가 없어요. 私たちにとっては問題はありません。 저는 조용필 노래를 좋아해요. 私はですね、韓国のジョーヨンピーというですね、歌手の曲が好きなんです。 여러분 제 노래 유행가 하면 안 들어봤지요? 皆さん、私がですね、歌っている声をですね、聞いたことがないと思います。 전 가수요. 歌手だと言われるほどです。 그렇게 저는 보이죠? そう見えますか。 제 노래 녹음돼 있어요. 私のですね、歌った声がですね、録音されているんです。 가수하고 비슷해요. 歌手にかなりですね、似ています。 나 상처 노래 많이 불렀어요. ジョヨンピールのですね、この傷という歌ですね、私よく歌いました。 내한테 좋더라고. で、自分にとってですね、合うんです。 그건 자기가 상처가 많이 있다는 증거. ということは、そのですね、傷というものが私に多くあったということなんですね。 상처가 많이 있는 사람들은 그 노래 부르면 그게 젖어 들어가서 뭔가 남들에게 없는 게 뭔가요? 그게 나와요. 傷がですね、多いですから、その歌を歌いますと、自分なりのですね、そのですね、雰囲気を出せるんですね。 내가 그런 상태였다고 말이에요. 自分自身がそういう状態でありますから。 여러분이요. 나도 모르는 사이에 그렇게 자꾸 잡히는 겁니다. 自分を知らないうちにそれを歌ってそうなってしまうと、自分も知らないうちにだんだんそうなってしまうんです。 오늘 내가 발견이 됐어요. とある日、わかりました。 그 제가 좋아하는 노래는 뭐요? 그래 어두운 거예요. ほとんど私が好きな曲はですね、薄暗い曲なんです。 여러분 유행가를 뭐 부르지 말라 그런 말이 아니에요. 네. 여러분이요 어두운 노래를 부르면 여러분이 어둡게 돼버려요. 皆さんがですね、その暗くなるです歌を歌ってしまうと、皆さんがそうなってしまうんです。 그 인생대로 갈 수도 있어요. その曲通りになってしまう場合もあります。 상처는 우리 게 아니요. 傷は私たちのものではありません。 상처는 이미 끝났습니다. 傷はもう終わってます。 과거 상처, 형제상, 미래 상처 우리 것이 아니요.
過去、それから今、それから将来、私たちが受けるですね、傷は私たちのものではありません。 가정에서 이 부부들이 이걸 상처를 가지고 교회 나와봐요. 은혜가 안 되는 거요. 家庭の中でもですね、夫婦がですね、自分、互いにですね、傷を持って教会に来るならば、恵みを受けることができなくなります。 자, 바리새인들이 예수님께 찾아왔어요. ファリサイ人がですね、今日ですね、イエスのもとに来ます。 질문했어요. 聞きました。 율법 중에 어느 계명이 제일 큽니까? 立法の中でですね、一番ですね、大きなものは何でしょ 어려운 질문이죠. う。難しいですね、問いだと思いま 아니 す。 말씀이 얼마나 많은데 그 중에 제일 계명이 뭐냐면 첫째 되는 게 いろんな立法というものがあるんですね。その中で最も重要なものは何ですかと聞くわけです。 예수님이 간단하게 대답했어요. イエスは簡単に答えました。 오늘 여러분 이게 포인트입니다. 今日ですね、これがポイントです。 내가 어떻게 하나님을 사랑해야 할까? 私はですね、どのように神をですね、愛すべきでしょうか。 내가 어떻게 예수님을 믿어야 할까? 私はどのようにイエスを信じるべきでしょう 오늘 か。 그거라 이 말이에요. 今日はその話です。 주님은 간단하게 대답하셨어요. ですね、イエスはですね、簡単に答えました。 네 마음을 다하고 あなたの心を尽くし、 잠 따라 합시다. 내 마음을 다하고 繰り返しましょう。あなたの心を尽くし、 목숨을 다하고 精神を尽くし、 뜻을 다하고 思いを尽くして、 하나님을 섬기라고 말이에요. 神をですね、信じなさいというこ 저는 と 이 です。 말씀은요. 오늘 다시 새벽에도 계속 이 말씀 이게 과연 나에게 와야 되는데 정말로 이게 이 글자가 아니고 이게 성경 이 글씨가 아니고 이 마음과 목숨과 뜻이 내게 와야 되는데 이게 어떻게 하면 내가 은혜를 받고 이 은혜를 우리 교인들에게 좀 전달할까? 오늘 아침에도 많은 이 하나님과 묵상을 했어요. これがですね、ただ、文字ばかりではなくて、心を尽くし、それから精神を尽くし、思いを尽くして、あなたの神である主を愛しなさい。 자, 여러분은 どうすればこれ 하나님을 具体的に皆さん話できるかです。本当に、悩みました。 자, 하나님을 사랑할 겁니다. 皆さん、神そのことを愛していると思います。 자, 몸으로만 사랑하는 사람이 있을 겁니다. ただ、体だけで愛する者もいます。 아, 오늘 교회 가자. 教会に行こ 몸으로 올 수 있어요. う。教会に行くことだけで 그 です 여기 ね 와 몸을 왔는데 마음은 생각은 딴 데가 있어. 体はここにいるもので、しかしですね、思いと考えというのは他のところに行ってしまっている。 오늘 약속했는데. 今日ですね、誰だと約束してるのに。 그런데 아이고 또 내일 모레 또 걱정 뭐 문제 있는데 어떻게 하지? また明日、明後日ですね、心配事あるんだけど。 마음이 몸만 오는 사람이 있고 몸은 왔는데 마음은 딴 데 가는 사람이 있어요. ですから、体だけはここにいるものの、しかし、考えていることを、思っていることをですね、他のところに行ってしまっている方がいるわけですね。 말씀을 받을 수 없어요. そうなりますと、御言葉を受け止めることができま 하나님을 せん。 만날 수가 없어요. 神様にお会いすることはでき 자, ないんです。 하나님을 사랑하는 방법이 뭐죠? 神を愛する方法とは、 주님, 네 마음을 다하라 이 말. あなたの心を尽くしてと書いてある 이 んです、ね。 마음이 뭐냐 이 これ 말이에요. は心とは何でしょう。 여러분의 가장 중심이 뭐냐? 마음이요. 皆さん一番中心的なところですよ。心なんですよ。 우리 인간의 가장 깊은 곳이 뭐요? 마음이요. 私たちのですね、深いところは心です。 생각의 중심이 마음이라. 考えの中心も心であると思います。 정신이 생각과 마음이잖아요. 精神とはですね、考えと心だと思います。 여러분 생각이 있고 마음이 있습니다. 皆さん考えることはできるし、心があると 저 思います。 생각 많이 하죠. 皆さんいろんなことを考えると思います。 오늘 이리 갈까 저리 갈까. 今日はですね、どこに、行くか。 그러나 생각대로 안 돼요. 마음이 결정하는 대로 가는 거예요. いろんなことを考えますけど、しかしですね、結局決めてしまうのは皆さんの心なんです 아이고 내가 오늘 뭐 담배 술 끊어야 되겠다. 이제 담배값도 今日 오르고. からですね、例えばタバコと、お酒をやめたいと。 아 내가 이제 뭐 마약도 끊어야 되겠다. 麻薬もですね、やめてしまうと。 생각이요. 考えたりします。 아 내가 열심히 예수 믿고 기도 생활 잘해야 되겠다. これから一生懸命ですね、祈って、それからイエス・キリストを信じたいとか、 생각이요. 考えます。 그러나 결국은 어느 쪽으로 갑니까? ところがですね、 마음 쪽으로 가는 겁니다. 心が動くようにですね、決めてしまう。 마음이 결정하는 대로 가는 겁니다. 心が決めるように、それに従ってしまうわけです。 하나님의 말씀을 어떻게 들어야 돼요? 神様の御言葉をいかにどう受け止めるべきでしょうか。 생각으로 들으면 안 돼요. 考え、思いだけではないんです。 여러분의 생각은 여러분의 마음 따라 가버리는 겁니다. 皆さん考えていらっしゃることは心によって決められてしまうんです。 오늘 은혜 받았습니다. 今日恵みを受けました。 생각에 은혜 받으면 안 돼요. 思いと考えの中にだけになってはなりません。 여러분의 하나님의 말씀은 여러분 속에 어디에 들어와야 됩니까? 하나님 말씀이 거할 장소는 내 마음이라 이 말이. 神様の御言葉がですね、止められるべき、受け止めるべきところは私たちの心です。 주님을 마음을 원해요.
神様は私たちの心を願うんですね。 네 몸을 원하는 게 아니에요. 우리 あなたたちの体ではありませ 우리의 ん。 생각을 원하는 게 아니에요. 私たちが思っていることではありません。 네 마음을 달라 이 말이에요. あなたの心が欲しいということなんです。 마음으로 섬기라 이 말이에요. 心を持ちまして神様をですね、使えないといけません。 마음을 가지고 예수 믿으라 그 말입니다. 心を持ちましてイエス・キリストを信じなければなりません。 이 마음이 영혼하고 연결이 되는 거예요. この心がですね、魂につながります。 그러면 정신 문제 끝나는 거예요. そうなると精神問題も癒されます。 여러분 영적 문제 있습니까? 皆さん、霊的な問題がありますか？ 우울증 있습니까? うつ病がありますか？ 여러분 뭔가 정신병이 있어요? 何か精神的なですね、病がありますか？ 그냥 교회 오면 안 돼요. ただ単に座っているだけではなり 그냥 ません。 메시지 들으면 안 돼요. ただ単に聞いているだけではなりません。 저는요 영적 문제 오는 사람 보면요 딱 압니다. 저 사람은 또 어느 날 방황하겠구나. 어느 날 또 토끼겠구나. 이미 알아. 토끼 네. 미안합니다. 도망가겠구나. 霊的な問題がある方々はですね、またいなくなるだろうと、それからですね、もう、立ち去るだろうと、大体わかるんですね。 아무도 그 사람을 고칠 수가 없어요. 誰もですね、その人をですね、癒すことはできま 그 せん。 영적 문제사님은 남에게 고침을 받으려고 그러면 남에게 도움을 얻으려고 그럽니다. 물론 메시지 도움 줄 수 있어요. 霊的な問題がある方々はですね、人にですね、助けを受けたいと思っていらっしゃるんですけれども、 그러나 직접 치료는 자기가 해야 돼요. しかし、直接的には自分自身が自分を癒さないといけないん 어떻게 です。 치유합니까? どういうふうにですね、癒すんでしょうか。 말씀을 마음속에 집어넣어 버려야 돼요. 御言葉がですね、自分の心の中に受け入れることなんです。 그래야 치유가 일어나는 겁니다. それによって癒しがですね、始まります。 여러분이 하나님의 역사 성령이 마음속에 와야 허감이 사단이 무너지는 거예요. 神様のですね、恵み、聖霊様がですね、皆さんの心の中に入り働くことによって闇が砕かれます。 마음으로 찬송하세요. 心を持ちまして賛美しましょう。 마음으로 헌금하세요. 心を持ちまして献金しましょう。 마음으로 메시지 들으시라 이 말이에요. 心を持ちましてメッセージを聞きましょう。 하나님 어떻게 섬깁니까? 神様はですね、いかに、使えることができるんでしょうか。 마음을 다하여 섬기라고 말이에요. あなた方の心を尽くして、 자, 여러분 오늘도 주일날 오셨는데 그냥 가면 안 되잖아요. 今日ですね、皆さんせっかく、来ていただいたわけですけど、ただ単に聞いて、帰ってはなりません。 여러분은 하나님을 마음을 안 주신 분이 있을 수 있어요, 이게. ここに座っているものの、しかし心を神様にですね、開いていない方がいらっしゃると思います。 상처받으면요, 마음 못 줘요. 傷を受けるならば皆さん、心からですね、相手を愛することができるようになってしまうん 여러분에게 ですね。 상처 준 인간에게 어떻게 마음을 줄 수 있어요? 皆さんに傷を与える方にですね、皆さんが心を譲ることができるんでしょうか。 여러분 내 돈 1,000만 원 떼먹었다. 그 사람에게 여러분 마음 줄 수 있어요? 皆さんがですね、お金を貸しました。しかし返してくれてなかった者たちに心を譲ることができるん 여러분 でしょう 남편이 か。 아내가 나를 괴롭혔다. 여러분 그 사람에게 마음 줄 수 있어요? 皆さん、旦那さんにですね、何か、嫌なことをされたらですね、本当に心から愛することができるんでしょうか。 뭔가 몸 만날 수 있고 밥 먹을 수 있고 생각을 할 수 있을 거예요. まあ、体はですね、共にいることもできるし、それからですね、思いを持って愛しないといけないと思うことができると思います。 상처가 있고 아픔이 있으면요 마음을 못 주는 거예요. ところがですね、傷、それからですね、というものがありますと、心を与えることができないんです。 하나님에게 마음을 주는 예배 되시길 바랍니다. 神様にですね、心をですね、与えられる、心をですね、開く、礼拝になることになり 그러면 ま 그 す。 사람은요 응답이 일어납니다. そうなりますと、その方はですね、答えが現れてき 그 ます。 사람은 증거 일어나게 돼 そう 있어요. いう方に証が与えられます。 마음이 통하는데 心が神様と交わりますから、 하나님하고는 마음이 통해야 돼요. 神様と心を持ちまして交わらないといけませ 이 ん。 마음이 영과 내 영혼과 다 결합이 되는 こ 거예요. の心がですね、魂とですね、結ぶんです。 그러면 기도하세요. そうなりますと、祈るべきですね。 하나님이 들으시는 거예요. 神様が聞いてくれます。 하나님이 응답하시는 겁니다. 神様が答えてくださいま 네가 す。 땅에서 풀면 하늘에서 풀겠다 그 말이에요. あなたが、この地でですね、解くならば、天でも解かれると。 네가 땅에서 묶으면 내가 하늘에서 묶겠다 그 말이에요. あなたはこの世の中でですね、結ぶならば天でも結ばれると。 여러분 기도할 때 마음으로 하세요. ですので私たちも祈りをするときに心を持ちまして祈るべきだと思い 굿지로 ます。 하지 말고 口だけだけではありません。 생각으로 하지 말고 思っているだけではありません。 마음으로 하라 이 말이에요. 心を持ちまして祈るべきだと思い 단 ます。 10분이라도 単にですね、10分だけでも、 정말로 주님을 마음으로 사랑하세요. 誠に心を持ちまして神様を見上げ愛することだと思いま 치유의 す。 지름길입니다. これがですね、癒しのですね、近道なんです。 영적 문제, 정신 문제 치유가 마음을 가지고 치유하는 겁니다. 霊的な問題、精神問題のですね、癒しも心から始まります。 불안, 염려, 잠을 못 주무십니까? 不安と心配で皆さん寝れませんか？ 마음으로 기도하시고 주무세요. 心を持ちまして祈りし、それからですね、寝てください。 하나님 치유하십니다. 神様が癒されます。 그리고 목숨을 다하라 그랬어요. それからですね、精神を尽くして、 내가 존재하는 이유가 뭐요? 이 존재하고 있는 중심이 목숨이에요.
私たちはですね、存在する中心は私たちの命なんですね。 그래서 초대교회는 순교할 수 있습니다. ですから初代教会の者たちは殉教することもできまし 하나님 た。 어떻게 사랑합니까? 神様はですね、どのように愛しま 네 すか。 목숨처럼 그렇게 하나님을 사랑하라 그 말입니다. 日本語でですね、聖書には精神って書いてありますけど、韓国でですね、命を尽くしてって書いてあるんですね。 여러분 생명처럼 여러분의 생명이 귀한 것처럼 하나님을 그렇게 섬기라 그 말이에요. ですから皆さん命がですね、尊いかのように、そういうですね、気持ちを持って神様を愛しなさいということ 저는 なんです。 사실은요 이 본문 넘기려고 그랬어요. 私たち実は、この本文話したくなかったんです 요새 ね。 여러 가지 홀리메이션 요새 많이 나오니까 이 본문이 잘 안 맞을 것 같아서 넘기려고 그랬어요. このぐらいですね、ホーリーメイソンとかいろんなですね、話とあんまり合わないからですね、飛ばそうかなと思ったんですね。 아무리 말씀 기도 전도 전략 잡고 아무리 훈련 받아도요 마음이 안 되면 소용이 없다고 말이에요. ところがですね、いくらですね、鍛えられてもですね、それから訓練を受けても心が開かれなければ何もならないということです。 내 목숨 주님 것입니다. 私の命も神様のものです。 주님께 드리겠습니다. 神様に捧げます。 그렇게 사랑해라 이 말이에요. こういう気持ちを持って神様を愛しなさいということなんですね。それができませんか。 여러분 자식 위해서 여러분 생명 드리. 皆さん自分の子供であれば、命もですね、惜しまないと思 목숨 いま 들을 す。 수 있잖아요. 命も惜しまないと思います。 내 자식만 살면 내가 대신 죽을 수 있다고 그러잖아요. 自分のですね、子供さえですね、生かすことができるのは自分の命はいらないということを言う者もいます。 어떤 사람이 회사를 위해서 죽잖아요. とある者は会社のために自分の命を 어떤 捧げま 전쟁에서 す。 조국을 민족을 위해서 それ 죽잖아요. から戦争で、国のために命を捧げる者もいます。 우리는 하나님 위해서 내 목숨 드리겠다고 말이에요. なのに私たちは自分の命を神様に捧げられません 다윗이 か。 골리앗 보고 뭐라고 했습니까? ダビデはですね、コリアテにこういうことを言いました。 너는 칼과 창과 단창으로 나온다. あなたはですね、剣、それからですね、矢を持って、槍を持って私に向かってくるから。 나는 네가 요런 망군의 여호와 이름으로 네 앞에 가겠다 이 말이에요. 私はあなたはなぶるですね、神の皆を持ってあなたに立ち向かうと。 목숨 걸겠다고 말이에요. 自分の命をかけるということなんですよね。 여러분 다니엘이 그랬잖아요. ダニエルもそうでした。 사드락 메삭 아베노가 シ 그랬잖아요. ャドラク、メシャク、アベヌネゴもそうでした。 목숨 드리면서 예수 믿으세요. 命をですね、捧げる気持ちを持ってイエス・キリスト、神を信じることを願います。 여러분 거 목숨 별거 아니에요. 皆さん命をですね、神様にとってはですね、本当に小さいものなんです。 하나님이 이런 거 뺏어 가져가버리면 뭘 쓰시겠어요? 神様ですね、皆さんちっぽけなものをですね、取ってそれから何か役に立てられると思いますか。 그런 마음으로 예수 믿으라 그 말입니다. そういう気持ちを持ってイエス・キリスト、神をですね、信じなさいということなん 응답 です。 옵니다. そうなれば答えられると思います。 여러분에게 응답 와요. 皆さんは答えられると思い 증거 ます。 옵니다. 証が与えられると思います。 마음으로 섬기고 목숨 드리겠다 이 말이에요. 心と命を尽くして神を信じるならばそうなります。 그런데 하나님 이런 목숨 가져갑니까? だからといって神様皆さん命を取られますか。 그러면 여러분 죽겠다 하면 하나님을 살리시는 거예요. 皆さん本当に神様のためにですね、死にたいと思うならば神様皆さんを生かすでしょう。 그래? 내가 너 살리겠다. なのか、私があなたをですね、生かそ 그래 내가 이제 너 쓰겠다 이 う。 말이에요. 私があなたをですね、使おう。 좋다 너는 내 것이다 이제 말이에요. あなたは私のものなんだということをおっしゃるでし 내 ょう。 것이가 내가 너에게 원하는 거 다 주겠다 이 말이에요. 私のものであるから私があなたに全てのものを与えられる 건강 と。 필요하냐 건강 주겠다 이 말이에요. 健康が欲しいのか健康を与える。 돈이 필요 돈 주겠다 이 お 말이에요. 金が欲しいのかお金を与え 왜 る。 하나님 거니까 神様のものである。 마음도 하나님 거니까 心までも神様のもので 목숨도 ある。 하나님 거니까 命までも神様のものですから。 우리는 세계복음할 사람 아니에요. 私たちは世界福音化するものなんです 2부 ね。 예배를 이어서 할 겁니다. 2부 메시지. 2部にですね、また話をいたします。 뭔가 정리되어 있으면 괜찮은 거예요. 本当に私たちがですね、整理されているならばいいと思います。 뜻을 다하라 이 말이에요. それからですね、思いを尽くして、 뜻이 뭐죠? 思いとは何でしょう。 모든 중심, 모든 깨달음의 중심이라. これですね、すべての知識、それから悟りの中心です。 여러분 바울은 깨달았어요. パウロはですね、悟りました。 야, 예수 모를 때는요 명예, 로마의 시민권, 학시, 가지고 있는 돈, 귀족, 근세 이게 최고인 줄 아는데 주님 딱 그리스도를 만나니까 그게 전부 다 뭐요? 배설물이라. イエスが知らなかった時はですね、名誉とか、それから権勢、権力、こういったものがですね、好きだったんですね。しかし、イエス・キリストを分かってみたらですね、そういったものが、チリアクタのように思われてしまった。 예수님이 최고 지식이라. イエス・キリストは最高の知識。 예수님이 최고 병행이라. イエス・キリストは最高のバックグラウンド。 촛대를 향하여 달려가는 거요. ですから、お召しになったですね、そのですね、印を求めて進むわけです。ですから、志、思いとは、 이방인의 사도구나 내가. 彼はですね、異邦人の、宣教者
ということですね。 이방인을 살리려고 하나님께서 나를 부르셨구나. 違法人を生かすために自分が神様に召されたと。 그 하나님의 뜻이 자기 뜻이 되었어요. そういう神様のですね、御心が自分のですね、ものになったわけです 그래 ね。 일생을 삶을 드리는 겁니다. そういうことになりますから、一生ともね、神に捧げられなかった、 여러분 捧げられたんですね。 이렇게 마음과 목숨과 뜻을 다할 때요, 여러분이 어려움이 와봐요. 어려움이 왔을 때는요, 기도하면 그 모든 어려움은요, 승리의 길이고 발판임을 믿으시길 바랍니다. このようにですね、心とそれから、命、思いをですね、尽くしまして神を信じる私たちにとって問題が来るならば、祈ると必ず神様はですね、働いてくださいます。 문제 오는 게 좋아요. そうなると、問題が来ることが良いことです。 정인을 설 수 있으니까. 証人になれるんですね。 우울증 와면 괜찮아요. うつ病になってもですね、結構です。 사역자 될 수 있어요. 死益者になります。 우울자를 고치려고 하나님께 먼저 주시는 거예요. うつ病にかかっていらっしゃる方々をですね、癒すために先に与えられるわけ 가난 です。 괜찮아요. ですから、貧しいこともいいです。 가난에서 성공할 수 있습니다. 貧しいところから成功できるんです 가난장에 ね。 답을 줄 수 있어요. 貧しいところからですね、答えが出てくるんです。 제가 꿈이 몇 가지 있어요. 私たちは夢がですね、何個かあります。 그 가운데 하나가 뭔 줄 아세요? その中でですね、一点は、 저는 세계 선교사님들을 만나고 싶은 게 제 꿈이에요. 私たちは世界のですね、宣教師の方々にお会いしたいと思っています。 가불사정 가부한다고. やもめのことはやもめのことはよくわかると。 선교사 사정 선교사가 아니에요. 宣教師のことは宣教師である私がよ 이 くわか 사람이 ります。 뭘 원하는지 저는 다 알아요. そういう方々は何を願っていらっしゃるのかよくわかるん 같은 ですね。 선교사니까 ですから私も宣教師でありますか 거기에 ら。 내가 답을 먼저 얻으면 되는 겁니다. そういう方々に与えられる答えを先に私が 그렇잖아요. 得ることができ 이 る。 사람은 상처고 ですから宣教師にとっては傷 이 、 사람은 아픔이고 宣教師にとっては痛 이 사람은 み、 아직 두려움이고 宣教師にとってはまだですね不安、 아직 갈등하고 있는데 まだですね悩んでいらっしゃるんで 저는 すね。 답을 얻었어요. に関しまして私は 저는 갈등 문제 뛰어넘었어요. 答えを持っているならば、 저는 모든 문제 해결자인 걸 믿습니다. 私は全ての問題の解決者なるイエス・キリストが分かっているんですね 답을 。 주는 겁니다. ですからそういうところに答えがですね出せるんです。 여러분이 이런 여러분이 신도 되시길 바랍니다. こういう風なですね皆さんがですね、信徒になることを願い 여러분이 개인 문제 해결 받으셔야 돼요. 皆さんが個人問題に関しまして解決を受けないといけません。 그래야 현장과 불신자에게 증거를 줄 수 있어요. そうすることで現場の中でそれが神のことをわからない者たちに話ができるん 그게 です。 전도입니다. それがですね伝道です。 교회 가서 뭐 박수 치고 좋아요. 할렐루야. 좋아요. 그런데 여러분 안 되는 게 없으면 어떻게 되겠어요? 教会の中でですね賛美し拍手するもの、しかしですね証がなければどうなるんでしょう。 은혜 받아야 박수도 나와요. 恵みを受けることによって本当に拍手が出てくる。 은혜 받아야 즐거움이 나와요. 恵みを受けることによって本当に嬉しくなると思い 그게 ます。 진짜잖아요. それが誠ではありません 거꾸로 か。 하면 안 돼요. 逆にしてはなりません。 하고 너 억지로 할 필요도 없어요. ですから強制的に仕方がなくやっても仕方がないんです。 되어지는 삶이 되어지는 겁니다. そうなってしまう、成り立たないといけないと思 저희 います。 그런 교회 되기를 원합니다. 저는 私たちの教会がそうなることを願うんです 여러분이 ね。 하나님을 어떻게 사랑합니까? 皆さん、神様のことをどう愛されますか。 마음을 다하세요. 心を尽くしてください。 목숨을 다하고 뜻을 다하세요. 命を尽くして、それから思いも尽くしてくだ 그래 さい。 어려움이 왔어요? それで苦しみが来ますか。 기도하세요. 祈ってください。 하나님께 맡기세요. 神様に委ねてください。 하나님은 직통으로 바로 응답과 증거를 주실 줄 믿습니다. 神様はすぐ答えと働きを与えられるでしょ 그래서 이제부터요 자랑을 참된 자랑을 하세요. う。ですからこれからですね、誠の自慢というものをしましょう。 은혜 받은 거 자랑하세요. 恵みを受けたことを自慢しましょう。 약한 걸 자랑하세요. 皆さん弱みをむしろ自慢しましょ 연약한 う。 걸 자랑하세요. 弱みをですね、自慢してください。 네가 약할 그때의 강함이라 그랬어요. あなたが弱い時にむしろ強くなると書いてあります。 내가 하나님을 마음을 다하고 목숨을 다하고 뜻을 다한다면 약한 걸 자랑하세요. 皆さんは心を尽くし、命を尽くし、思いを尽くして神を愛するのであれば、弱みを自慢してくだ 부족함을 さい。 자랑하세요. 皆さんの足りないところ、欠けているところを自慢してください。 하나님이 역사하실 겁니다. 神様が働かれます。 그래서 삶 속에 복음의 능력이 늘 나타나시기를 바랍니다. そういうことによって皆さんではなく、皆さんの生活の中に福音の力がですね、いつも現れることを願 복음의 います。 능력이 어떻게 나타납니까? 福音の力はですね、どのように現れてくるんでしょうか。 적용하는 겁니다. 当てはめないといけないんですよね。 그리스를 적용하세요. イエス・キリストを当てはめないといけません。 자, 한번 질문할게요. 皆さんに聞きたいと思います。 여러분에게 중요한 게 뭡니까? 皆さんにとって重要なものは何でしょう。 지금 여러분이 가장 시급한 게 皆さん 뭡니까? にとって一番ですね、今ですね、これは何とかしたいと思っていらっしゃるもの 자 が 있겠지요? あると思います。 오늘 여러분 답을 얻고 가셔야 돼요. 皆さん、今日ですね、答えをですね、得てください 지금 。 여러분이 가장 시급한 게 뭐예요? 皆さんにとって一番今ですね、急がないといけない 가장 ことは、 중요한 게 뭡니까? 一番ですね、何とかしたいと思っていらっしゃるものは 있죠? あると思います。
그러면 여러분이 나의 기준으로 생각하면 안 돼요. それはしかし皆さんですね、皆自分自身の基準で考えてはなりません。 여러분의 급하고 중요한 게 있는데 그 속에 그리스도를 적용할 수 있어야 돼요. 皆さんがですね、これは何とかしたいというところで、イエス・キリストをそこに当てはめないといけないんですね。 쉽게 한번 이야기해 봅시다. わかりやすく話を 자, しまし 요셉 ょう。 이야기 자주 하는데 ヨセフの話をですね、よくやりますか 자, 요셉에게 가장 중요한 게 뭐예요? このヨセフにとってですね、一番ですね、何とかしたいことは、 요셉에게 가장 시급한 게 뭡니까? 一番ですね、これは、何とかしたいと思っているもの。 간단히 답이 나오지요? 簡単に答えが出てくる 다윗이 と思います。 도망갑니다. ダビデがですね、逃げます。 다윗에게 지금 가장 중요한 게 뭐예요? ダビデにとって一番重要なことは、 가장 시급한 게 一 뭡니까? 番至急に何とかしたいことは、 답이 나오잖아요. 答えがあると思います。 하나님이 나와 함께 계신다. 神様は自分と共にいらっしゃる。 여호와는 나의 목자신 나는 부족함이 없다. 主は私の羊飼いであって自分に乏しいものはありません。 복음이 적용돼야 되는 겁니다. 福音というものが、当てはめられないといけないんです 여러분의 ね。 개인의 기준을 두면 안 돼요. 自分自身の基準を持ちまして考えてしまってはなりません。 복음이 기준 되시기를 바랍니다. 福音が基準にならないといけません。 내가 누구냐? 自分は誰なのか。 하나님의 사람이다. 神様の子 내가 供。 누구냐? 私は誰なのか。 아무 문제가 없는 사람이다. 何も問題がないものなんだと。 그게 복음의 능력이라. これが福音の力です。 그리스도 적용하세요. イエス・キリストをですね、また適用しましょう。 참 여러분 교인들이 이걸 잘 못한단 말이에요. 信徒さんたちがこれがなかなかできないんですね。 없다 모자란다 달라고 전부 다 그렇게 해요. ありません、足りません。ですから、くださいということを言うだけです。 하나님 아십니다. 神様は分かっていらっしゃるんです。 그러지 말고 そうしないで、 그리스도 적용하세요. イエス・キリストをですね、当てはめる、適用してくだ 여러분에게 さい。 가장 중요한 건 지금 하나님이 함께하는 겁니다. 皆さんにとって一番重要なことは神様が共にいらっしゃることなんです。 내가 너희를 부른 것은 너와 함께하기 위함이라 그랬어요. 私があなた方を召したことは、あなた方と共にいて、 거기서부터 일은 시작되는 거예요. というところからですね、ことが始まるわけです。 하나님이 함께하면 뭐가 두려워요? 神様と共にいらっしゃるならば、恐れるものがありますか？ 기도하면 될 거 아닙니까? 祈ればいいのではありませんか？ 하나님 나라를 적용하시길 바랍니다. 神様の国をですね、当てはめることを願います。 없다 이때 그 속에서 내가 왜 없는가 하나님의 미션을 찾아내시라 이 말이에요. ないという皆さんですね、悩んでいらっしゃるところで、どうして私にこれがないのか、神様のミッションを探してみてください。 네가 돈을 네 마음대로 썼구나. あなたがお金を今までに勝手に使っていたので 네가 は、 가난하구나. だから貧しくなってしまったん 이 だと。 경제를 네 마음대로 썼구나. 하나님 위해서 한 번도 쓴 적이 없구나. あなたの経済ともに自分のために使っているから、神様のために使ったことはないから。 가난해서 하나님 미션을 찾아내시. そういうですね、貧しいことによって神様から与えられるミッションを探すこと。 내가 교회 장로인데 중직자인데 왜 이렇게 응답이 없습니까? 私は教会のですね、長老、それから住職者になっているにもかかわらず、答えがない。 그 직분에 하나님의 미션을 찾아내시길 바랍니다. そういうですね、監視、長老になって、ならせた神様のミッションを探さないといけないんですね。 여러분 직장에 갑니다. 皆さん会社に行かれます。 전부 다 불신자예요. みんな周りはですね、 99%는 지옥 갑니다. 99% の方々が神のことは分かりません。 하나님 나라를 적용시켜야 될 거 아니에요. その中でむしろ私たちは神の国をですね、当てはめないとい 월급 けないです。 받으러 간 게 아닙니다. 給料をもらうためではありません。 하나님의 대사로 간 겁니다. 神様の大使として皆さんがですね、向かうわけです。 이게 꼽혀야 돼요. こういう気持ちにならないといけ 부장이 ない。 아니요. 部長ではありま 과장이 せん。 아니요. 課長ではありませ 주임이 ん。 아니요. 主任ではあり 사장이 ません。 아니요. 社長ではありません。 하나님의 그리스도의 대사요. 神様のイエス・キリストの大使です。 그게 적용이 되고 직장 가시라 이거. そういう気持ちを持ちまして皆さん会社に向かわないといけないと思います。 복음의 능력이 나타나는 겁니다. そうすればですね、福音の力が現れてきま 그런데 す。 우리는 힘이 없어요. でしかし私たちは力がないんですね。 그래서 성령님을 적용시키는 겁니다. ですから聖霊様を当てはめないといけません。 정식기도 하는 겁니다. 定時の祈りしないといけませ 나는 ん。 무능합니다. 私は 나는 힘이 없습니다. 無能です。 다른 것으로 안 됩니다. 力がありません。他ではできません。 오직 성령으로만 됩니다. ただ聖霊様の力を持ちまして、 힘을 주시옵소서. どうか力をください。 이 힘 가지고 사업을 하는 겁니다. この力を持ちまして私たちは日々の生活と事業というものをやるわけで 이 す 힘 ね。 가지고 장사하는 겁니다. こういう力を持ちまして私たちは商売をするわけです。 그러면 역사 일어나겠죠. そうすれば働きは伴うでしょ 25시 응답 옵니다. う。25時、答えが現れてくると思い 우리는 ます。 24시밖에 없잖아요. 私たちは今24時間をですね、過ごすわけですね。 25시가 뭐죠? 25時とは何でしょう。 하나님의 시간표. 神様のですね、時です。 불신자에게 없는 未信者にはない。 하나님의 능력, 神様の力、 하나님의 축복. 神様の祝福、 이것이 신자에게 오는 것입니다. こういうものが信じる私たちに与えられるこ 이걸 となんで 가지고 すね。 세상에서 승리하는 겁니다. これをもちまして私たちはこの世の中で勝利するわけです。
딱딱하죠? ちょっと堅くなになってしまったんですよね。 여러분이 좋아하는 메시지 들으시면 안 돼요. 皆さんが好きなことだけを聞いていてはなりません。 그러면 실패할 가망이 많습니다. そうすると失敗する可能性が高くなります。 하나님의 메시지를 들으시길 바랍니다. 神様のメッセージを聞かないといけません。 여러분의 기분 좋으면 할렐루야가 되면 안 돼요. 皆さんがですね、気にですね、メスごとだけを持ってハレルヤと言ってはなりません。 정말로 여러분이 성공하시려면요. 여러분이 기분 나쁜 메시지 듣는 게 좋아요. 誠に皆さん成功したいと思っていらっしゃるのであれば、気に食わないメッセージをよく聞くべきだと思います。 반대로 하는 게 제일 좋아요. ですから皆さんが思っていらっしゃることとはですね、正反対にすることはいいと思います。 결론 맺습니다. 結論をですね、申し上げます。 우리는 하나님을 믿습니다. 私たちは神を信じます。 하나님을 사랑합니다. 神のことを愛します。 몸으로만 오지 마세요. 体だけでは困ります。 몸만 오는 건 하나님과 통할 수가 없어요. 体だけを持って座っていては神様 교회 と 가자 생각으로만 오지 마세요. 神様と交わることはできません。 하나님은 생각 가지고 역사하지 않습니다. それから思っているだけでもダメです。 하나님과 만나는 장소는 마음입니다. 神様とですね、交わるところは心です。 하나님을 마음에 모시기를 바랍니다. 神様のことを心に、迎え入れてください。 이런 말 하죠. こういう話がありますよね。 남편과 자식에게 旦那と子供たちに、 당신 마음을 달라 그러잖아요. あなたの心をください。 그렇죠? ということを言ったことありませんか？ 몸이 아니라 마음을 달라 이 말이에요. あなたの体だけではありません。心をくださいと。 하나님에게 마음을 드리세요. ですから神様に皆さんの心を与えてく 그리고 ださい。 자동적으로 목숨 드릴 수 있어요. そうなれば命までも与えることができる 그럼 と思 하나님의 います。 뜻을 따라갈 수 있는 す 거죠. ると神様の御心に皆さんがですね、従っていくことができるんですね。 그렇게 말씀 잡으세요. このようにですね、御言葉をつかむことを願います。 기도하세요. そうするために祈ってください。 하나님은 여러분에게 바로 응답하실 줄 믿습니다. そうすれば神様は皆さんにですね、即に答えられます。 하나님을 사랑할 때요. 그다음 계명은 이웃을 사랑하게 되는 겁니다. 神を愛するときにその後に来るのがですね、隣人を愛することなんですよね。 가장 이웃을 사랑하는요. 전도입니다. 一番ですね、隣人をですね、愛することは伝道です。 그리스도를 주는 겁니다. イエス・キリストを与えることです。 위의 것이 되면은 옆의 것이 되는 겁니다. 神を愛することができれば、横のつながりである人との関係が成り立ち 그 ます。 십자가입니다. それが十字架ですよね。 먼저 주님이 마음을 달라는 겁니다. ですから、縦のですね、神様を愛する心を与えること。 그리고 옆에 걸 주겠다고 そ 말해요. うすれば横になるイエス、隣人を愛することができるんです。 자, 우리에게 어려움이 뭡니까? 私たちにとってですね、苦しみは何でしょ 건드리지 う。 마세요. 揺らがないことを願います。 오늘 주신 말씀 여러분 많이 여러분 나름대로 묵상해서 여러분 것으로 또 삼으시기를 바랍니다. 今日与えられたですねメッセージ皆さん深く考えていただいて、自分自身のものにしてください。 승리하시는 우리 동경 임마누엘 교회 되기를 바랍니다. 勝利される東京インマヌエル教会の皆様になることを願います。 기도하겠습니다. お祈りいたします。 하나님 감사합니다.